宮沢気流はどんな人？宮沢気流は漫画「高校鉄拳伝タフ」に登場する架空の武術家です。双子の弟の宮沢聖子とは正反対の性格で、非常に残忍かつ冷酷で破壊を好む人物です。また自身の圧倒的な戦闘能力で彼の下僕が多数存在し、力の差を見せつけるため、おいウジ虫お前は何だと問い、非常に悲惨な決まり文句を下僕に言わせていることからも彼の性格がうかがえます。宮沢気流の必殺技は、宮沢気流の必殺技は以下の通りです。気流カーによる引き逃げアタック、ショットガン。灘新影流の技、破身手のひら、膝十字固め、霞突き、超重量級バックドロップ、圧殺投げ、背中潰し、首締め、破裂蹴り。その他、気流式前蹴り、気流式バックキック、気流式ナックルパンチ、気流式回し蹴り、気流式ローキック、気流式ハイキック。宮沢気流は、格闘漫画、タフに登場するキャラクターです。元は総合格闘家のカリスマであり、現在は資産家として活動しています。彼は灘新影流の師範であり、灘新影流の技を自由自在に操ります。また彼は鬼竜カーと呼ばれる改造車を所有しており、この車を使って敵を攻撃します。宮沢気流とゴリラ戦ったらどっちが勝つ？宮沢気流とゴリラが戦ったらゴリラが勝つ可能性が高いです。ゴリラは人間よりもはるかに強い力と体力を持っています。またゴリラは人間が知らないような戦い方を知っています。例えばゴリラは人間の弱点をついて攻撃することができます。一方宮沢気流は人間の強さを持っています。しかしゴリラに比べると力や体力では劣ります。また宮沢気流はゴリラのように人間の弱点をついて攻撃する方法を知りません。そのため宮沢気流はゴリラに勝つことは難しいでしょう。しかし宮沢気流がゴリラと戦う前にゴリラのことをよく研究し、ゴリラの弱点をつく方法を見つけることができればゴリラに勝つことができるかもしれません。宮沢気流はいくら稼いだ？宮沢気流の収入は彼の職業や活動内容によって異なります。彼はプロの格闘家、俳優、タレントなど様々な活動を行っています。そのため彼の収入は数百万円から数千万円程度と推測されます。ただし彼の収入は彼の活動内容や人気度によって変動するため、正確な金額は分かりません。宮沢気流の決め台詞をお願い。宮沢気流の決め台詞は、この炎に命を燃やせです。これは彼が歌う気流の花という曲の歌詞の一部であり、彼の強い意志と生きる力を表しています。彼はこの言葉を胸にどんな困難にも立ち向かっていくのです。宮沢気流は2020年にメジャーデビューした歌手です。彼の歌声は力強く、熱いメッセージが込められています。彼の歌は多くの人の心に響き、勇気を与えています。